みなさんこんにちは。こんにちは。こんにちは。僕たちはバトルボーイ。バトルボーイ。全国選抜です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。どうしますか。バトルボーイズ大阪の小原浩平です。大須田です。よろしくお願いします。お願いします。はい、バトルボーイズ大阪のキラナワです。大須田です。よろしくお願いします。お願いします。はい、バトルボーイ仙台の笹原晴馬です。魚座です。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、バトルボーイズ福岡の佐久太郎です。お羊座です。よろしくお願いします。お願いします。はい、バトルボーイズ大阪の弓木大和です。乙女座です。お願いします。頑張りましょう。来ましたね。バトルボーイズの皆さん。はい。はい、どうもミスター青木です。あ、こんにちは。あ、こんにちは。今回はですね、バトルボーイズのステイホームということで、はい、お家でも楽しめるゲームをやっていきたいと思います。 お願いします。はい、そのままのテンションでね、楽しんでいきますよ、はい、ではでは早速、まず最初のゲームはこちら、はい、写真で、はい、一言。おお。大喜利的なやつですか。今からお題となる写真が表示されるので、その写真を見ての面白一言を発表してもらいます。はい、早い話が大喜利ですね。皆さんの笑いのセンスが試される企画です。マジか。なるほど。審査は、原君頼んだ。僭越ながら私、はい、ミスター青木が担当いたします。ミスター、お願いします。ミスター、お願いします。ということで、はい、皆さんの大得意分野なんじゃありません？いやもちろんですよ。お得意だと聞いてるんですよね、スタッフの皆さんからも。え、それ誰、どこ情報ですか？すごい面白いね、皆さんっていうことなんで、もうめちゃくちゃ楽しみにしてますから、私。はい、やばいや、本当に。はい、もうこれセンスが問われますか。あれもセンスがあってなんぼじゃないですか。皆さん、はい、ね、おしゃれだし、うん、はい、なのでぜひお笑いでもそのセンスを発揮していただければと思います。はい、頑張ります。では早速参りましょう。はい、1枚目の写真はこちら。さあ。はい、皆さん、はい、早いですね。はい、では弓木さん、お答えください。どうぞ。風圧 2000km。 まあ、そうです、ちょっとかわいそうに。はい、これでは、こっからですよ。いきますよ、小原さん、どうぞ。見て、もじゃもじゃ星人、もじゃもじゃ星人。いや、さすがやで。次は笹原さん。はい、はい、お願いします。いきますよ、こちらの画像で、どうぞ。いらっしゃいませ。自動車の最新型ドライヤーでございます。これはいけてるぜ。これは、いや、これは来た、これは来たよ、多分ファンの皆さんも思ってると思います。おお、あ、でも、おまあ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 、ちょっとじゃあその感じでやっていきましょうか。さあ、次の新しい写真いきますね。お、はい、もう新しい写真。はい、じゃあ続いての写真はこちら。さあ、考えていただきましょう。ただ、むずいんだろ、くすい写真。はい、ゆみきさん、こちらの写真どうでしょう。すげえなよ。お母さん、おばあちゃん来たで。あ、いいよ。まあ、いいよ。いい感覚。いや、面白い。面白い。いや、はい、どうですか。なかなかね、ちょっと難しいかもしれないですけどね。ただ、割とこう、目線とかね。はい、小原さん。いや。待って。あ、すった。いや、面白いです。面白いです。あ、お笑いだ。あるあるっていうことでね、あるあるシリーズっていうところで、いや、ちょっとほっこり笑い。じゃあ、佐久太郎さん、お願いします。あ、空からおばあちゃんが落ちてきてる。あ、本当にすいません。なんか、中途半端ね。佐久ちゃん、いや、いや、いいよ。
大丈夫。でもね、徐々に温まってきてるから、ちょっと次の写真来ていいですかね。はい。はい、お願いします。次の写真お願いします。はい、続いての写真はこちら。うわ、これ動画、また難しい。直哉いけるんちゃう。直哉。右下ね。ね、これまあ、スズメとでも捉えましょうか。スズメさんみたいな小鳥さんかな。あと、子猫ちゃんかな。猫か。犬って言いました、今。マジで、すいません。まあ、それもそれで面白いかもしれませんが。はい、思いついた方は挙手。あ、大きさ。なお。木田さん。じゃあ、お願いします。どうぞ。猫が、バトルボーイズの、あ、ごめんなさい、ちょっと待って、ごめん。やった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 うんわ、え、鹿…癖が強い写真が多い、ね、奈良とかに行くとね、たくさんいらっしゃる方ですよね。へぇ、むずこれ。ピンク色のは何ですか、これ。ベロじゃない。ベロやろ。ベロか。ベロやろ。ちょっと、そこのあなた、馬と間違えたんじゃない。ベンベロンバーン。あ、これ、カメラ荒れるぞ、これ。これね。カメラ荒れるマジで。敵だからね。カメラ持ってる。まあでも、間違えたでしょう。あ、じゃあ行きます。はい。小原さん、お答えください。俺の鹿せんべい食べたの誰？舐めとん。せんべい食べるの小原やん。まあメンバーに受けてるようなので。オッケー。いつもの小原やん。きっとチャットもね、なんか想像つくよね。いや、もうね、なんか。確かに大サーカスになってるんじゃないですか。しかもね、大サーカスか。じゃあもうちょっと考えやすくしましょうか。はい、はい、お願いします。優しいのお願いします。はい、ではこちら。うわ、マジで。それはい、はい、あれ早かった。木田さん、早い。お答えください。バトルボーイズ大阪の小原浩平です。やろうな、俺も思ったわ。俺もなんでやねん言うと思った。どう出る、どう出る。いや、小原浩平、絶対好きだと思った。ちょっとそれ、ステイホーム。なるほど。なるほど。これは、誰しもが思ってることだと思うんで、ステイしましょう。ステイホームなんで。プリエしましょう。あの、チャットでも共感っていうメントの話でした。共感だね。笹原さん、さっき手挙げてましたね。お、ちょっと待ってください。ちょっと被っちゃったんですよね。被っちゃった。じゃあ、ちょっとそれもステイしましょうか。珍しいゴリラさん。はい。笹原さん、お答えください。こう見えてうち、カラオ歌うまいねん。すいません、ちょっと噛むなよ。でも、すごい。はい、まあここまではね、割とちょっと動物さんだったりとかね、ちょっと正直難しかったかもしれない。むずいです。なぜならば、ちょっと身近じゃないからね。じゃあ、設定を身近にしてみましょうか。なるほど。多分ね、考えやすいと思うんで。お願いします。じゃあ心の準備はいいですか。はい、お願いします。はい、ご覧いただきましょう。写真はこちら。いやー、これ見たことあります。これ、これはなんや。いや、ここまでがお答えしても、なんやろ。木田さん、お願いします。どうぞ。お、来た。マスクで顎を隠しても弓木の小顔には勝てません。いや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 、小原君が間接的にいじられる。いや、俺もいじりすぎや。そう、はい、個人に対する。はい、弓木さん、いきます。はい、はい、ホタテ。やったな、これもう氷河期。ではいきます。続いての写真はこちら。うわー、これ見たぞ、サムネイルだ、これ仙台の時の。さあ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 、どうですか。はい、うわ、こっちがいじってください。楽屋裏で、仙台の楽屋裏で動画撮ってて、仙台ね。そう、その時に固定カメラにして撮ったっていう動画なんですけど。あー、はい、え、はい、小原さん、お答えください。どうぞ。木田のずんだシェイク食べちゃったよ。おー、あー、山田らしい、山田らしい。いや、俺じゃない、俺じゃないや。山田らしいよ、ちょっと。山田あー、そっちか。あー、寒い判定だ。うわー、誰か行きますか。いや、ちょっと。誰か行きますでしょうか。はい、笹原さん、お答えください。どうぞ。
これから10秒後に木田を脅かしまーす。これなんか こうやってるから 10秒っていうことで。ああ、そういうことか。ちなみに弓木さん、この状態だったら何して脅かします、はい、木田さんの。この状態ですか。はい。後ろから目隠しして。うん、なんて言います？愛してるって言いますね。うわぁ。それを受けて木田さん、ごめんなさいって言います。はい、爆笑。はい、では続いての写真いきます。こちら、はい、うわ、さあどう考えますか。はい、はい、小原さん、パンチングマシーン1000点取っちゃった。こう点じゃなくて、あのキログラムだから、うん、このゲーム。面白い。そこ？ガチな指摘やん。ちょっと面白かったです、今。はい。あ、ほんまっすか？よかった。はい。じゃあ、次の写真いっちゃいますよ。やばい、まだ、はい、こちら。おー、やばい。これ、難くないですか？これね、個人的に難しいと思う、この写真。そうですよね。はい。うん。はい、笹原さん。いきます。はい、論破。ふわ、イライラする。すげえ。いいと思いますね。うまいですね、今のは。論破してそう。綺麗でしたね。美しかったです。すげえな。美しく決まったところで、続いてのお写真いきたいと思います。はい、こちら。これダメだ。はい。さあ。これはいかがでしょう、皆さん。もう考えなくていいですよ。もう感じたこと。はい、夢木さん。はい。お母さん、家でこれだけはやめてや。何を分からない。普通に来ます。はい、どうぞ。はい、作太郎さん。勢いでいいけど。やばいな。勢いでいいけど。本当にやばい。はい、はい、木田さん。俺と付き合おう。こんな顔言われても。やだ。これ面白い。これ面白い。面白い。行きますか。いや。はい、そのままどうぞ。小原さん。ラジオ体操第51。はい、そのままどうぞ、誰か。今のもか。皆さん、次の写真が最後だから。はいはい、ねえ、もうちょうど、頑張ろう。爆笑行こう。頼む。爆笑行こう、これ。行きましょう。これ爆笑、みんなで撮ろう。よし、はい。みんなで撮ろう。じゃあ、行くよ。はい。はい、ラストの写真は、こちら。弓木。これは、これはね。はい。はい、木田さん。おい。晩ご飯なんやろな。いや、なんやろ、なんですかね。なんやろ、これチャットにいる皆さんも期待してると思いますよ。ラストの写真だからね。どんな決め言葉を、確かに決めてくれるんだろうって、みんなね、早くってしてると思う。いやですよね。はい、出るか。よし、さあ出ろ、頼む、出ろ、出ろ。お腹下の、じゃかじゃかじゃんけんやってる人がいる。はい、小原さん。小原さん、みんな注目。はい。いきます。はい。俺だけこのポーズちゃうねんけど。からの、やったな、これ。からの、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 はい。からの、ちょ、お前、そこ、左手じゃなくて右手って言ったやん。サクタロさん、いや、後ろからめっちゃ光ってる目の人が見てくるんで、一応カッコつけとく。からのミスター青木、青木さん、からのミスター青木、ステイホーム、ステイホーム、ステイホームか。ということで、なかなかチャットがもう大荒れですから、ハリケーンかもしれないですね、これは。やばい、すいません、すいません。警察の発言により、面白くな大喜利を開催してしまい、はい、申し訳ございませんでした。申し訳ございませんでした。ありがとうございました。
特にお腹押しの方、本当に面白くなってました。ね、皆さんの仲の良さと、うん、最終的には面白く、ね、いい感じでまとめるセンスを伺えたところで